皆様は干されたことはありますか？私はあります。あれは私が大学時代女に飢えすぎ、もはや餓死寸前でバイトを始めた時のこと。もちろんバイト先は徹底的に厳選、通算20店舗以上もあり、自分がバイトできる時間帯にいい女が働いているバイト先を選びました。あの、これ普通ですよね。私の厳しい採点基準をクリアしたのは茨城県某市のお好み焼き屋どっぽり。その店にはなんと私がバイトできる時間帯5時10時に顔70点、乳80点、ケツ600点の女近松が存在したのです。さらに私は持ち前の気持ち悪さと立ち回りで近松から新人指導を受けることに成功。全てが計算通り、あとはこのまま近松とするだけでした。だが近松に気に入られようと張り切りすぎ、ポンポコポンとかいう掛け声が大きすぎたほか、お客様の居心地を考え2、3組奥の席に案内したところ、なんと近松突然の激怒。料理持って行きづらいから余計なことしないでくれる？店長もこいつもダメ。いや、こいつって君。その後もなんとか近松とするため本気で粘ったものの全てが空回り、インカコム症の私はすぐに干されシフトが入らず自然とクビとなりました。ここでトリビアですが、関西人はお好み焼きをおかずにご飯を食べるそうです。私はそれを見習って、未だにあのクソフリーター女近松を。おかずにしています。近松さん近松さん好きなんです。近松さん研修中ずっとケツ見ててすいません。こんにちは、ネズミです。干されるという屈辱的な行為は生きていれば誰にでもあることですが、時にそれは人生を左右する大きな分岐点にもなります。そんな分岐点でもがき苦しみながらも必死にその運命に抗う4名の勇者たち、彼らは一体どうなってしまうのでしょうか。はい、ではまず横浜からソフトバンクへ行き、現在ヤクルトに所属する内川選手です。まあ、ちょっと内川選手についてはソフトバンク時代に干されているとかで、その理由が内川選手の性格が悪いだとか工藤監督との確執だとかっていう真偽不明の噂がネット上で流れてるんですが、そのあたりも含めて慎重に検証していきたいと思います。まず内川選手が干されていたと言われているのが2020年で、2020年は内川選手一軍不出場です。では前年2019年の成績を見ると、ほぼフル出場で打率2割5分6厘、本塁打12本なんですよ。いや、ちょっとこれは内川選手といえばもう3割当たり前と期待される選手なんで、この成績だったらもう干すとかではなくて普通に実力で試合出れてないんじゃないと思うんですが、それでもなおやっぱり内川は干されてると、なぜ言われているのか一つ一つ見ていきましょう。まずは2軍での活躍。内川選手2020年は2軍で打ちまくって通算3割2分5厘、打率4割超えてる時期もあったんですね。でちょうどその時期のチーム事情がこちらなんですよ。まあ内川選手が一番得意なファーストは中村選手が3割と好調なんで、そこは埋まってますよと。じゃあバレンティンはどうやねんという話になったら、ちょっとこれ言い訳できないレベルで不調なんです。2020年の通算成績も打率1割6分8厘、ホームラン9本なんで、内川選手と変えない理由がちょっと見当たらないんですね。もちろん内川選手は外野も守れます。でさらに内川選手ファンも多いんで、なおさらなんで内川出さへんねんっていう声がこの頃から上がってきて、内川選手を一軍に上げない理由を各所が探り始めます。でこの内川バレンティン問題は年間通してずっと言われ続けて、最後2020年10月に内川選手とバレンティン選手両方が2軍にいる状態でデスパイネが怪我で離脱したんですね。で結局どっち上げるんだっていう話になった時に、バレンティン選手が1軍に上がるんですが、その時なぜ内川選手が上がらなかったのか、その理由を工藤監督が語ります。内川という声がないわけではありませんでした。ただ9月の成績だけと考えるとちょっとそんなにいい方ではなかったと説明。内川選手の成績がここまでウエスタンリーグ33試合で打率3割2分5厘を残しているものの、9月の月間打率が2割6厘と下降していることを挙げたと。まあ内川選手2軍でね、年間3割2分5厘と確かに活躍してるよと。でも直近の9月の月間打率が2割6厘って調子落としてるから、こう内川選手上げられないんだよっていう工藤監督の話です。まあもっともらしくも聞こえるんですが、これバレンティンの2軍9月の月間打率が1割3分8厘なんですね。いやバレンティンの方が打率悪いやんと、年間も月間も内川が上やんっ
って誰もが突っ込んだんですが、結局内川選手2020年は1回も1軍に上げられませんでした。はい、まあここまでの話でおかしいぞと、内川選手が上げられない理由、成績の他に何かあるぞと当然誰もが思うんですが、その理由の一つとして推察されているのが工藤監督との確執です。まあこれについては雑誌とかネットを見ても数えきれないくらい出てくるんで、一部代表的な話だけ見てみましょう。工藤さんは2015年に就任早々内川を4番に起用しています。しかし内川自身は長打を求められ、バッティングが崩れたと嫌がっていたんです。また一昨年の日本シリーズでは移籍して以来初めてバントを指示された。そうしたことの積み重ねで工藤監督の下で野球をやりたくないと話すようになっていったのです。内川は良くも悪くも感情を表に出す選手。ある時は三振した後にベンチ後ろのコンクリートの壁をガンガン殴っていた。今のソフトバンクは若手が台頭していて、気性の荒いベテランを引き上げて雰囲気が崩れることに工藤さんも躊躇していた。内川からすればなぜ上がれないのかと思っていたはずです。内川はどうしても一言多くて、工藤監督の采配について、今日のあの場面で走らせるのはおかしいでしょうなどとシーズン中番記者たちを相手によく批判していましたからね。それが工藤監督の耳に入ってしまった。はい、まあ、工藤監督との確執というところで言うと、このようなことが雑誌やネットで騒がれていると。で、さらにですね、工藤監督だけじゃなくて、王監督と内川選手の話も囁かれていて、で、この内川を干す干さないの話は、どちらかというと、王監督との方が問題になったと、週刊新潮には書かれているんですが、まとめるとつまり、王さんが内川選手に、2020年シーズン中、もう退団すると話す内川選手に、王さんはそんなこと言うもんじゃないと諭したり、現役続こうなら球団に残ってもいいと手を差し伸べていましたが、内川選手は回答しないまま練習を続けていた。で、この態度が球団幹部の激励に触れ、最後には内川選手が退団を発表。球団発表前に選手が退団を発表するのは異例のことなんで、その件を記者が内川選手に突撃すると、監督をはじめ球団に挨拶も済んでおらず、今お話しできることはありませんと話し、王会長との件についても失礼しますと語るのみだったということで、まあ話が大きくなっている部分はあるにせよ、内川選手と首脳陣に何らかの確執があった可能性は高いでしょう。ですが工藤監督は最後には一軍に上げるタイミングを作ることができなかったのは残念ですが、今年は一軍へ上げる時も二軍へ下げる時もみんなで話をしてきた。監督としてそれは最後まで貫かないといけないと思った。個人的にはチャンスを与えられなかったことに関しては申し訳ないという気持ちでいっぱいですと苦しい胸の内を語ってるんで、先ほど話した2軍ではバレンティンより内川の方が上だとかいう問題以外の何かが監督やコーチの中であったんだろうと思います。で、一連の流れでよく話される内川選手の性格が悪いんじゃないかという話で、まあ、よく言われるのが横浜を出る時の、僕自身横浜を出ていく喜びもあった関連の話なんですが、まあ、それは横浜については結構どの選手も言ってるんで、まあ、そこは違うのかなと思いますが、まあ、内川選手の性格面で他にもいろいろ話が出てくるっていうのは事実なんで、そのあたりは今後ご紹介していこうと思います。はい、では次は中村紀洋選手です。2012年横浜時代、7回裏4点リード2アウト1塁の場面、バッターは中村紀洋選手。この時ランナーの内村選手が盗塁を決め、中村選手が三振。この直後ベンチに戻った中村選手はなぜ盗塁するのかと内村選手を怒鳴りつけ、これが采配批判にあたると注意を受け2軍落ちしました。その後も2014年5月に自分の打席ではランナーを動かさないでほしいとコーチに相談したことが中畑監督に知れ2軍落ちします。2年前と変わらず再び采配批判したことで1軍復帰することなく、そのまま戦力外通告を受けました。これについて、まあ、干したかどうかなんですが、中村選手は2012年、2013年と、まずまずの成績を残していましたと。で、2014年は5月に2軍落ちしたので、ほとんど試合に出てないんですが、代わりにサードで入ったバルディリス選手も大した成績ではないんですね。なので、まあ、本当のところは首脳陣絶対語らないんでわからないんですが、やはり采配批判が原因で干されてしまったんじゃないかと思います。はい、では次はあの星野監督の秘蔵っ子、山崎武史選手です。2004年地元名古屋ドームで行われる3連戦で先発出場を確約され、4番 DH で3打数2安打の活躍。しかし2戦目は初戦で怪我をした谷義智が DH で出場し、山崎選手はスタメン落ち。知人を招待していた山崎選手はこれにぶち切れ、僕は名古屋出身ですよ、家族も見に来てる、そこでスタメン外すのはないでしょう、分かってくれてないっすよと言い、言われた井原監督は今日はお前帰っていいからと言い、
それに対し山崎選手はそうしますわと言ってそのまま帰ったとのこと。その際監督室へバットを投げ込んだとの話も。この行動が職場放棄とみなされ山崎選手は2軍へ。井原監督とはシーズン終了後に和解していますが、和解にはなかなか時間がかかったとのことです。プロ1年目と2年目、1軍出場の機会がほとんど与えられなかったイチロー選手。1年目は2軍で打率3割6分6厘、2年目は2軍で打率3割7分1厘を残したものの、土井監督、山内ヘッドコーチなどの1軍首脳陣に振り子打法を批判され、1軍になかなか上げてもらえませんでした。1年目から1軍でプレーしても3割は打ったという見方は多いでしょう。選手の個性を重んじる扇監督体制になってからはご存知の通りの活躍を見せます。首脳陣との相性って大事ですね。はい、というわけで干された野球選手いかがだったでしょうか。まあ、イチロー選手のケースを除いてざっくり言うと、気性の荒い、扱いづらそうな選手がその対象になりがちだなと感じましたね。あとこの件は、まあ、干されたとかそういうことは結構事案があるので、また取り上げてみたいと思います。それでは。